長女、次女、三女、川崎三姉妹です。今日は11月購入品初回、イエーイ。はい、ちょっと久しぶりになってしまったような、はい、なんか韓国に結構行ったりしてたので、うん、こうやって3人揃って購入品紹介するの久しぶりなんですけど、今回私大目玉あるので最後いきます。はい、ラスボスです。はい、じゃあいつも通りアンナ、リナ、ミーナで紹介していきたいと思います。はいはい、それではレッツゴー。じゃあ私から紹介していきます。まずはこちら、ドドーン、ドドーン。ついに皆さんびっくりしてるんじゃないかしら、アンナがね、まさかハイカットのスニーカーを買うなんて。確かに、ずっとミーナが買ってた時、うん、でもこれが全盛期流行った時から欲しいなと思ってたんですけど、うんうん、まあ韓国行ってもなかなか出会えなくて、うん、そしたらね、売ってたんですよ、うん、でちょっと買ってみました。パンダちゃんです。いやね、念願じゃん。韓国行くたびでも絶対に言っとったから。そう、ちょっとパンダあるか見たいみたいな、うん、念願だね。そう、やっと見つけられて、でこっちがレトロじゃない方かな、ちょっと詳しくないんで、うん、ですけど、赤タグの方にしてみたんですけど、うん、黒タグで本当は欲しい、うん、けどなかなかないんだけどね。そうそうそう、うん、今ナイキのオンラインにあったので、ちょっとこれまず試着して、サイズが良ければ黒も欲しいななんて思ってるんですけど、このアッパーの部分が、うん、こっちの赤タグの方が広いっぽい。あ、そうなんだ。だから私甲が広いから、まず1足目はこちらから履いてみて、ちっちゃくなければ黒も挑戦しようかなって感じです。アンナがハイカットスニーカー履くなんて、あの今からの季節にこれ絶対可愛いから、うん、もうオールブラックに足元これにしたくて買いました。ナイス。ではお次、じゃじゃーん。これはあの韓国購入品で紹介できてないものを紹介しようと思ったんですけど、うん、見てこの減り方、これ1ヶ月っ気に入ってるやん。1ヶ月でこれ使ったの、なんでって、化粧前にまずシュッシュッシュッって3プッシュぐらい使うのと、うん、お風呂上がりも使うし、化粧下地にこれを混ぜて使ってるんですよ、うん、なんか韓国の美人 CA さんが、うん、美しいお肌の秘訣みたいな感じで、うん、これと下地を混ぜてますみたいなのをアップして、うん、もう大流行したダルバのミスト、うん、これほんといいよね、トリオオイル入りの。そう、次ピンクも欲しいって感じなんですけど、うん、あとはこれがあの韓国 Vlog3で出てると思うんですけど、その時に激安ショップで買ったマスクなんですけど、使ってみた感想はちょっと偽物っぽい気もする。最近 TikTok 見て、なんかそのマスクショップが偽物か本物かみたいな、多分物にはよるんだけど、やっぱ偽物があるらしい。あ、なるほど。安いじゃん。確かに、なんか使ってて、本物使った時にはなかった、なんかマスクシートのカットの部分みたいなのがピリッてして、うん、ピリッていうかあのチクってして、うん、こんなのあったっけなって感じだったのと、まあ、香りとか、まあ正直プロじゃないから断言はできないんですけど、うん、リピはしないかなって感じ、これ使い切ったらやっぱ正規店で買った方がいい気もするから、うん、ちょっとここでお知らせしました。やっぱね、オリアンとかは確実に正規品だから、まあ、本物が欲しい人はオリアンとかの方がいいらしい。そんな感じです。川崎三姉妹、はい、それでは私の購入品、じゃじゃーん。こちら大好きなミュウミュウでお買い物したのと、じゃあミュウミュウ最後にしますね。はい、飛ばさないでください。じゃあ一つ目こちら、じゃじゃーん。こちらはシャンプーとトリートメントなんですけど、いつもお世話になってる美容師さんのところで購入しました、うんうん、ね、なんだっけ、オージュアリペアティーリーティーシャンプーってやつ。そう、有名だよね、めっちゃいいよね。そうで、なんか私の髪質に合った感じの提案してくれて、これを購入しました。使ってみたい。まあまあいいお値段するので、ちょっと楽しみにしてます。はい、ちょっと最近ピンクブームで、ピンクブームじゃん。そう、他にもね頼んだなったんやけど、ちょっとこれを特別紹介したくて持ってきました。じゃじゃーん、ピンクのねニットちゃんです。可愛くない？ちょっと薄めのニットなんだけど、スケモヘアみたいな、スケモヘア、可愛い。こんな感じで腕がめちゃくちゃ長い。本当だ、可愛い。ほら、それがいいね。可愛いよね。これちょっとサイトで見て一目惚れして頼んだ。指春にぴったりだね。そう、今のピンクよりもさ、こっちの方が可愛くない？だって、うん、ちょっと黄身入ってんのかな。そうそうそう、確かに確かに。はい、私この色味が大好きなので、こちらを購入しました。サイダーいいよね。サイダー可愛い。わかる、最近サイダー超可愛いよね。そう、可愛いの。私も買ったのある、はい、そしてこちら次なんだよ。はい、こちらはコスメデコルテです。私ここで言うの初めてかな。あの大谷翔平さんの大ファンなんですけど、あのさ
そんなの全女子だから。俺もだから別にあの大ファンですって言わなくても全ての女性の心に翔平はいるよ。しかもさ、この前グローブ、うん、各小学校全国の見た寄付のやつね、かっこよすぎじゃない。もうなんか本当に翔平はね、みんなの翔平見るのアイドル、うん、でもあの本当結婚したら一日仕事休むよみんな。分かる、結構痛い、熱出るかも、うん、翔平だけは。翔平さんに選ばれる女性ってもうやばくない？でもいい人だと思う、うん、だっていい男だもん。分かる、翔平ということで大好きだー。絶対見てなくて届け。はい、ということで翔平に影響されて買ったものがこちらです。すごいな、女性にも影響を持たれて。そうそうそう。でもコスメデコルテの人が、うん、もう大谷さんのファンの方がみたいな言って、そう効果すごいって言われた。さすがですね、うん、みたいな。はい、まずこちらですね、コスメデコルテリポソームアドバンストリペアアイセラム、こちらアイセラムですよ、目元用の美容液でございます、はい、まあね、なんで聞いて、あのここのねデコルテで、まあ、翔平といえばで有名なのはリポソームとあのクリームなんですけど、リナはちょっとアイクリームをね、はい、選びました。あの私ってすごい笑うじゃないですか、みたいな感じで、なのでシワができるんですね。そう、そうなのでこちらを購入しました。一番シワがなんか、ね、目元が、そうミーナがあの本当に最近スキンケアハマったからいろいろ調べていくうちに、リナのようなタイプはちゃんとアイクリームをしていないとシワシワになると思ってアドバイスしたの。そうそうなので、こちらね購入したんです、うん、これをなんかこう塗って、このね先端の丸の部分でこう目をマッサージできるのって、もう軽くこうプッシュで押したり血行を促進できるので、このキャップも使えるということで、そうびっくりした。もう見てこの少なさでさ、俺もやっち8000円ぐらい、1000円ぐらい、うん、なのでちょっともう大事に使うけど、そうそう惜しみなくスキンケアしたいと思います。リナは惜しみなく使うタイプだから、はい、使い切るよね。使い切る、すごい。香水とかボディクリーム もめっちゃちゃんと使い切る。ちなみにミーナはあの3年前ぐらいのクリスマスプレゼント交換でアンナがシャネルのボディクリームくれたじゃん、うん、蓋の。あれまだ半分以上腐ってるから。ほんまにありえん。てかほんまに消耗品は早く使った方がいいよ。香りがケチすぎて、肘とそこのケチはほんまやめてほしい。肘と膝にこの人すくいでリナベッターとつけないよ。ほんまに今年使い切んな。使いな、使い切る、絶対使え。はい、はい、そしてこれは買う予定なかったんですけど、なんか SNS でコスメデコルテの香水がめっちゃいい匂いみたいな、うん、見かけてちょっと買ってみようみたいな、ちょっと面白半分で買いました。面白半分安かったよね。そう安かったの、3000円ぐらいだっけ。ミニ香水、そうそうミニサイズ、紐のユイって香り、オードトワレ、え、可愛い。なんか本当いろいろ匂わしてもらって、そうこれが人気って言ったよね、うん、好きな香りあって、ピンクじゃん、こんな感じ。うん、でも良さげ、うん、いい。なんかイメージとしては清楚系女子、うん、ちょっとフローラルな、フローラルな感じ、振り返り見返り美人みたいな、あ、そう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 、甘すぎないし、甘すぎないし、ちょっと清潔感のある女性の香りって感じで、うん、あ、これいいなと思って、うん、持ち運び用でちょっと小さいサイズを買いました。いや、いい、ちょうどいいな、15ミリやから、これは多分すぐ使い切ると思う。いい買い物しましたね。ナイス、今月ナイスですね。全部欲しくなった、はい、そしてラストこちら、じゃじゃーん。これはですね、私誕生日が5月生まれなんですけど、すんごい遅めの誕生日プレゼントとしてアンナオミとミーナからいただいたものでございます。あのね、違うよ、欲しい、あげてなかったんじゃなくて、リナの欲しいものをあげようということで待っていたらですね、うん、はい、6ヶ月経ったという、やばい、あなたが悪いんですよ、はい、私の方がさめっちゃ言ってあげたよな。確かにリナとアンプレは言ってくれてたよね。アンナもまだないよ、実は。なんかさ、物欲なし子で。このね、5月、6月女なんですけど、未だにタンプレをね、何も言ってこなくて、リナはやっと購入。はい、時効になる前に決めました。よ、はい、お、はい、今度紹介してください。お願いします。じゃあ、リナのずっとずっと念願のタンプレどうぞ。はい、紹介します。パパパパパン、やっぱあなたはミユミユなんだね。はい、やっぱブランドやったミユミユが好きです。この前リナの部屋掃除したのは、うん、ピン出てこなかった、うん、ミユミユだらけだった。はい、今回私が購入してもらったものはこちらです。なんでしょう、チャチャチャーン、かわいい。はい、こちらのねミユミユのキャップを購入してもらいました。
これはでもね結構リナが直結したぐらい気に入ってたよ。そうそう、リナとミーネでお買い物行ってて、私になんかテレビ電話してて、そうどれにしようみたいな感じで、うん、これだったね。これがね似合ってるっていうことで、そうやっぱね、私帽子とかニット帽とかヘアアクセサリー好きだね。頭につけるものがそう好きやから買いました。これはね S サイズでベロア素材の、 あのキャップなんですけど、これからの季節にめっちゃ使えそうやな、うん、綺麗だね。レザーなのがいいよ、うん、こんな感じ。でも可愛い、めっちゃ可愛いじゃん。めっちゃ似合うじゃん。てかこのピンクの組み合わせが可愛い。ベロアなのもほんまに可愛いわ。え、めっちゃ似合ってる。ほらこんな感じですっぴんでも使えるので、可愛い、結構深めなの。これはさ、絶対空港ファッションの時で全然持ってくやつ。そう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 、ラブリーでもいいじゃん、うん、でもなんかストリートでもいけそうな感じ。いや、てかベロアなのがめっちゃ可愛い。ベロアなのがめっちゃ可愛い。高級感とは違うかな。違う違う、コーデュロイでもあのただの布でもなく、このベロアっていうのがリナの顔に一番似合ってる。確かに、ありがとね。いやこれは嬉しいね、あげた方も。ナイス、ナイス、だって絶対使ってくれるから、はい、うん、もう多分おばあちゃんの手前まで使うと思う。おばあちゃんの手前まで、おしゃれやな。はい、ありがとうございます。おめでとうございます。川崎さん姉妹、はい、というわけでラストミーナなんですけど、じゃあまずはあのスキンケア系でいきたいと思います。まずこちらアヌアのパック、これ9点の目変わりの時に買ったんやけど、なんか朝もね最近ちょっとパックをし始めるようになって、でこれがすごいいいらしいです。なんか歯科成分と毒ダミ配合で、なんか保湿と鎮静系、結構赤み肌になりやすいから、この鎮静系の歯科がいいなと思ってアヌアのパックを購入しました。アヌアアヌアアヌア、これ楽しみ、使うので。9点の目代わりの時にこちらなんですけど、これがねなんかツイッター、まあ、X か X でなんか飲み会リップっていうやつで話題になってリツイートでめっちゃ回ってきて、あ、よかった。あのね一回家でつけていってティッシュオフしたらずっと取れんみたいな。あ、直しは必要ないんだ。でもカサカサ系じゃなくて潤いのまま取れないみたいな感じで、すごい人気で買ってみたのだけどね、私色がめっちゃ似合わないんすよ。だからこれ使ってないあんまり。外見系だね、確かに。ちょっと待って見せるわ。え、私欲しい。私も欲しい。色がえ、リナとあんなっぽくない？こういう感じで04番と01。いや、このね01番はまだ使えるんだけど、こっちがあんまり似合わない。04番、僕っぽいね。これはあのツイッターで両方バズってた色買ったので、確かにあの落ちにくいしツヤ感も持続はしてくれるんやけど、色がもうちょっとベージュっぽいのが良かったなというのが正直なレビューでした。あ、じゃあコンシーラーで消してから塗ってみたら、そういうのあるんだ、うん、この感じで、まあね多分似合う女子の方が多いから、これは確かにあのツイッターでバズってんだなっていうのは分かる。ツイッターでバズりそうな色じゃない？確かに。女子の、そうそう、なんか本当にモテる女子がつけてんだろうなっていう色で、私には似合わなかったというピアのやつでね、まあ、人気というわけで、まあ、買ってみましたというレポです。はい。はい、続きましてこちらレチノールのボディクリームを購入しました。なんか良さそう。これはアイハーブで購入しました。他にもサプリ系買ったんやけど、このねレチノール2本買ってもう1本使いようんやけど、なんかねいい気がする。でもレチノールだからあの日焼けしちゃダメなので、ちゃんとあの塗ったとこは落とさないと日焼けするときはダメだけど、レチノールはやっぱシワとかそういうとこにいいので、最近首にも毎日塗ってます。欲しいかも。首にシワができないように、ほんと今から気をつけた方がいいらしい。ヌーラ、なんかさ姉妹でこういうのさ紹介したら全部奪い合いみたいな。いや、ていうかミーナの美容オタク度とコスメの知識が増えすぎて、うん、使いたくなる、普通に。お、確かに。でもいいことだよね。視聴者さんも一緒だと思うよ。そう、めっちゃハマってるから今、なんか成分とか全部調べるもん、うん、すごい。入っとるやつ調べて、あ、これはシミにいいやとか、うん、全部ちゃんと調べて使ってます。だから使いたくなるんです。レチノールはシワにいい、あと肘膝、肘膝、はい、という感じでスキンケア系は終わりなんですけど、今回は大目玉が1点あります。特大大目玉ですよね。特大大目玉だ。はい、じゃあ最後 大目玉いきたいと思います。よっ、待ってました。じゃーん。でも多分インスタをフォローしてくれてる人はちょっとわかると思う。だけど YouTube の皆様はじめまして、こちら私の大目玉商品がございまして、じゃーん、シャネルですよ。
今日はもうこれを紹介するために服もちょっとシャネルっぽく。本当ですね。はい、ちょっと今もボサちゃんなんですけど、ミナエルじゃん。こちら。いやもうね、紹介するね。まあ開封しとるからちょっとあれなんだけど、これはもう私のドリームが叶った日だから。ドリームバッグ。すごい、こんな感じなんだ。ちゃんとね、巾着みたいな。じゃんじゃんじゃーんじゃーんじゃーん。かわいい。はい、こちらも、まあ、シャネルで言えばのね、マトラッセ。こちらを初めて購入しました。何これ。あ、これね、あの金具が傷つかないようにちゃんと毎回これをつけて締めてんの。偉いでしょ。でこれは毎回使った後これで拭くような手袋みたいなのついてて、すごいですね。しかもマトラッセは購入後5年ぐらいは修理全部無料なの。じゃん、かわいい。こちらのシルバーのマトラッセ25センチを購入いたしました。すごい。キャビアスキン、すごい。これはもう本当にドリームバッグで、多分本当に3年前ぐらいからずっと欲しかったんやけど、やっぱり店頭には置いてなくて、あんまり。で聞きに行った時もなんか今は在庫ございませんみたいな感じで、まあ、断れられたこととかも多くて、しかもまあ高いし買えなかったんやけど、買えない3年を過ごしてるうちに値段が意味わからんぐらい上がってて、でやっぱ値段って上がることあっても下がらないから、出会った時に買おうって決めとったら出会いましたっていう。やっと出会えたカバンだ。やっとほんまフラッと入った時に出会えた。でももうシャネルに2時間は滞在して、で最後に出てきたバッグ、これがすごい早かったよね。それまでちょっと迷ってた、うん、そうそう。え、ちょっと可愛い、見て、めっちゃ可愛い。このシルバーが欲しかったからさ、可愛い。すごいよ。メイが買ったバッグで一番多分ね、本当に、うん、そうだよね。可愛い、まあほんまに値段もそうだし、でも貴重すぎて、もう開ける時とかさ、ここに傷がつかんように、エミーナも手こんなになったよ無地でガシガシ使わないようにすごく気をつけてるんですけど、まあね、本当に夢が叶った日。いや、ほんまにみんなの夢やよ、一つ一つの。ここ見て、ダブル。かわいい。ちゃんとね、この、取られないようにダブルバッ、ダブルなんとかみたいな。ダブルポケット。へぇー。という感じで。やっぱ高級だな。本当にね、毎日ドキドキしてる、使うとき。なんでかな、この後ろ姿でもさ、シャネルってさ、うん、ただのバッグとはやっぱちょっと、ちょっとね、違うよね。高級感。ちょっと本当、やば、かわいいよね。かわいい。これはね、ほんとドリームバッグだから、もう今年何も買わないぐらいな感じなんですけど、本当に出会えてよかった。ありがとうございます。これはもう投資のようなものですからね。本当に自己投資。すごい気分上がったし、これを持ってる日の自分、もう気分上がる。素晴らしい。素晴らしい。本当に出会えてよかったし、これはもう孫の孫。孫まで、ね、大切に作っていただきたいような。死んでるよ。死んでても受け継いでも死んでるよ。というわけで本当に夢の叶ったドリームバッグを紹介させていただきました。子供全員男だったら臭いな。絶対売られるやん。金なるぞとか。ジョリナの子供に。いや無理。はい、おけに入れてもらおうかな。おやすみ。おやすみ。はい、というわけで今月の購入品は本当にね、ちょっと大目玉商品もございましたが、皆様最後までご覧いただきありがとうございました。この動画少しでも参考になったり面白かったなと思ってくれましたら、グッドボタン、コメント、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。では次の動画でお会いしましょう。アンニョン。